これでダメならバイナリーは引退してください。はい、どうもバイナリー投資塾の陽介です。今回の動画は初心者がわずか3日で500万円達成、これでダメならバイナリーは引退してください。それほど稼げるロジックを搭載した禁断のサインツール、こちらを完全無料でプレゼントします。最近視聴者から多くいただく質問がこちらです。SNS 上でサインツールをよく見かけるんですけども、どれがいいのかわからない、これなんですよ。まあ確かに似たようなものが多いと何でもそうですけど選ぶのに苦労しますよね。ですが今回の禁断ツール 1D から使ってみてください。サイン通りの取引でとんでもない結果を誇っています。実際に僕の視聴者に試してもらったんですけど、3日間で得た利益がこちらです。これが安定して自分の財布に入ってくるって考えたら、これえぐくないですか。それを叶えてくれるのが今回の禁断ツールで、なおかつ特別に完全無料で体感していただこうと思ってます。そのため動画内でお伝えするあるキーワードっていうのをしっかりと受け取って、必ず今回のプレゼントを入手してください。それでね、早速やっていきましょう。本編スタート。その前に今なら数量限定でこちらの完全攻略マニュアルを無料でプレゼントします。受け取りたい方はお早めに。はい、それではね、今回の動画は初心者がわずか3日で500万円達成、これでダメならバイナリーは引退してください。それほど稼げるロジックを搭載した禁断のサインツール、こちらを完全無料でプレゼントということでね、まあお話をしていきます。で、今回どれほどね稼げるロジックなのか、ここめちゃくちゃ重要な鍵となるので、まあその部分についてはね詳しく解説していきます。どんな根拠があってサインがね表示してくれるのか、ここが何よりもね大事な部分でもあって、ここが理解できるようになるとね、今回の手法以外にもね活用できますので、しっかりと習得するようにしてください。で、まあここのねロジック紹介のところで結構飛ばしちゃう方がね最近すごく多いなと思ってます。まあ確かに、じゃあ条件を覚えてねエントリーして、まあ収益を上げる、まあこれができればね、まあ別にこういいのかなとも思ったりもするんですけど、結局稼ぎすぎるには本質を理解しないといけないので、ここはねちょっと頭に入れておいてほしいなと思います。なんでしっかりとね見るようにしてください。で、その後に実際にねこのチャート内に入れる方法、まあ挿入方法ですね、まあそれをねお伝えした後に実際にまあトレード映像、実践のトレード映像をお見せしながら条件等の解説をしていきます。で、単純にね、まあエントリー条件をこう覚えるっていうよりかは、エントリーするタイミングとかにもまあ注目していただきたいので、必ずね飛ばし見せずに見るようにしてください。で、勝率をね上げる方法、まあ言うならば負けをね減らす方法もありますので、そのあたりもしっかりと見ておいてください。じゃあね、ちょっとやっていくんですけども、今回の仕様で使用するインジケーターっていうのはドットバランスになります。まあ僕がね命名したので、これ知ってるって方はぶっちゃけいないかなと思います。まあ基本的に MT4 にねこうデフォルトで導入されてるインジケーターとかって、まあ移動平均線なりボリンジャーバンドなり、あらかじめインジケーターが決まっててもう統一されてるものっていうのは基本的にねデフォルトのまあインジケーターっていう扱いなんですけども、今回のドットバランスっていうのは外部のインジケーターとなります。なんでまあ簡単に言うとね、ダウンロードしてこのチャート内にね入れていくっていう作業をしていかないといけないんですけど、いやいや難しくないかって思う方も中にはいるんじゃないかなと思います。ただ今回は安心してください。まあ導入方法だったり使用方法、あとは実践トレードもね全てやっていきますので、ちゃんと動画をね最後まで見ればすぐに習得できるような内容となってます。で、とある入手条件を満たすと誰でも完全無料で手にすることも可能ですので、必ずね見逃さないように最後まで飛ばさずに見てください。じゃあちょっとね本題に入っていくんですけども、まず今回のドットバランスチャートの中にね一緒に入れていきましょう。で、その前になんですけど、今回は1分推奨となりますので、ここはねちょっと必ず M1 と設定するようにしてください。それができましたらね、ドットバランス入れていきましょう。まずこちらの挿入インジケーターのカスタムの中にありますこちらですね、ドットバランス、こちらを選択してください。そうするとこういったね設定画面が表示されます。で、まずこちらの全般っていうところを見ていただいて、シグナルの設定の変更を許可する、ここ基本ねチェック入ってないので必ず入れるようにしてください。で、パラメーターの入力っていうところで数値のねカスタムが一応できるようになってます。まあ上の部分はね基本的にまあロジック
をまあ変更するときにね使う数値なんですけども、特にいじる必要はありません。このままでねデフォルトで構わないので、そのまま使ってみてください。でここがまあサブの機能です。アラートをねオンにしたりとか、まあ、オフにしたりとかっていう設定ができますので、まあ、自身のねやりやすいようにちょっと設定してみてください。で次に色の設定を押していただいて、ここもね特にまあ変更しなくていいかなと思います。そのままでね大丈夫ですので、まずはこちらのねドットバランスちょっと入れていきましょう。はい、そうするとこういった形でサブチャートに表示されます。メインチャートじゃなくてサブチャートなんでね、そこは覚えておいてください。でそもそもこちらのねドットバランスって何なのって思ったと思うんですけど、トレンド反転を見て短期トレードしたいっていうね、そういった方向けのインジケーターとなります。高勝率高収益率のトレードをねしていきたいって方にはかなりおすすめです。まあ、ロジックは複数組み込んでおり、相場状況に合わせてサインが表示してくれます。でまあポイント数をね増やすためやや緩めにロジックがね設定されていることもあり、このまま活用するってなると騙しがやや多いなと感じるはずです。ただある方法を取り入れることで勝率が 20% は引き上げられるんですね。つまり取り入れないのはめちゃくちゃもったいないということです。でそのある方法っていうのはこの後ね紹介していきますので、まずはエントリー条件などしっかりと覚えるようにしましょう。実際のねトレード映像を交えてやっていきますので早速見ていきましょう。はい、そうしましたらそろそろねハイエントリーポイントで条件一致そうなポイントがありますので、ちょっとこのまま待ちたいなと思います。はい、そうしましたらしっかりとね条件の一致の確認が取れましたので、まあ、一応ね10万円でハイエントリー1本だけかけました。まあ、USDJPY ですね、まあ、ドル円でエントリーしましたので、まあ、こちらの通貨はねちょっと参考にしておいてください。で今回、まあ、条件の方なんですけども、基本的にはサインに従ってエントリーをしていくっていうところはまあ変わらないです。ただよく巷でね出回ってるこうサインツールとかシステムとかでメインチャートに矢印だったりとか、まあ、マーク、まあ、ポイントですね、ポイントを示してくれるねものがほとんどなんじゃないかなと思います。だから今回は、まあ、サブチャートにねあえて織り込むことで、まあ、ローソク足のこの全体的な部分をね見ながらの取引ができますので、まあ、くれぐれもね、まあ、間違いないにしてください。で基本的にはサブチャートにねこの緑色のドットがね表示されて、そのまま確定されたら次の足でねエントリーをしていくと、そういった方法となります。そうするとしっかりとね陽線が形成されてますので、バッチリね勝つことができました。まあ、今回ねドル円ということで 1.95 倍のペア取引です。つまり9万5000の利益の獲得となります。はい、そうしましたらそろそろねローエントリー条件来るんじゃないかなっていうところでね、まあ、そのまま確定したらちょっと次足仕掛けます。はい、したらしっかりとね問題なく確定されてましたので、まあ、ローエントリーでね10万円のローエントリーを1本だけかけました。でまあ、基本的には、ね、このまま結果を待つだけとなるんですけども、今回、まあ、ローエントリーとして、ね、なんでこう仕掛けられたのかっていうところなんですけど、サブチャートに赤色のドットが表示されて、それが確定したら次の足からローエントリーをしていくと、条件は、ね、たったのこれだけとなります。まあ、今回メインチャートには、ね、何も出ませんので、サブチャートのみを使って、ね、エントリーするポイントを、ね、判断するようにしてください。で今回、まあ、そのままね取引していくっていうのでも、まあ、十分な勝率、まあ、ポイント数がね多いんでね、その分カバーできるんですけども、とある方法を取り入れることで勝率が 20% は引き上がるんです。ってことはなるべくね取り入れてほしい部分にはなりますので、ちょっと重要な部分にはなりますので、しっかりと聞いておいてください。まあ、まずはねしっかりと陰線について勝つことができました。で10万円での、ね、エントリーでしたので9万円の利益の獲得となります。はい、そうしましたらここでね無駄な負けを減らす方法をお伝えしていきます。まあ、先ほどねちょっと前言ったんですけども、この方法を取り入れるだけで勝率は 20% 上がります。それほどね重要な役割を担ってくれる部分ですので、必ずねちょっと意識してみてください。今回エントリーする前に、まあ、意識してほしい部分なんですけど、価格の勢いが強い方向にエントリーするのが望ましいんです。まあ、どういうことかっていうと、まあ、今チャート内に、まあ、ローエントリーポイント、ハイエントリーポイント2つ表示されてるんですけども、価格の勢いが強い方向にエントリーしてった方がいいので、まあ、どっちかはね避けてもいいってことです。
まあ、ちょっとね細かく解説するんですけども、ちょっと分かりやすくその条件のね範囲ちょっと色つけてみましょうか。ちょっと久々にね、まあ、四角いこの、まあ、図形を使ったんですけども、まあ、ここがねエントリー条件なんで、これだけだとちょっと分からないですよね。まあ、拡大してるんで分かりづらいので一旦縮小してみます。そうするとこんな感じになると。で1分なんでやっぱこれだけ見るとやっぱどうしても分かりづらいじゃないですか。なんでその時にねやってもらいたいのがマルチタイムフレーム分析、つまり時間足を変えて全体の相場がどうかっていうところなんですよ。例えばですよ、じゃあこれ一旦5分にしてみるとこんな感じです。まあこれだけだとねやっぱちょっとまだ分からないので、じゃあ15分足どうですか。こうやって見るとどっちかっていうと上昇傾向にあるっていうのがね分かると思います。まあこれがマルチタイムフレーム分析なんですけども、時間足とかを変えながらね相場の全体の流れを見て取引していく方が期待値が高いってことです。なんでまあちょっと戻りますけど、まあこれねさっきのまあずっと解説してきた画面にねちょっと戻ってきたんですけども、このローとハイのねポイントがあった場合は、まあローエントリーしていくよりかはハイエントリーでねしっかりエントリーしていった方がまあ期待値が高いよと、そういった意味を持っておりますので、必ずね価格の勢いが強い方向はどっちなのか、これはちょっと見極めてね取引にちょっと取り入れてみてください。はい、そうしましたらここまでね解説してきた今回のドットバランス、こちらは完全無料でねちょっとプレゼントしていきたいと思っております。ただ受け取るためにね3つほどちょっと条件があるんで、これは必ずね満たすようにしてください。まず1つ目、僕のチャンネル登録をすることで、この動画にねいいねを押すことです。で2つ目、 LINE でキーワードの送信、僕に LINE のメッセージでちょっとキーワードを送ってほしいんですけども、肝心なキーワードはドットバランスとなります。カッコは外しちゃって大丈夫です。そのままねドットバランスのみメッセージを送ってきてください。で最後、チャンネル登録といいねがしてあることがわかるスクリーンショットもしくは写真も添えてね僕の方まで送ってきてください。以上3つのね条件をしっかりと満たした方には今回のドットバランスお渡ししていきますので、あなたからのねメッセージをお待ちしております。それではね今回はこの辺りおしまいにしますので、あなたからのねメッセージをお待ちしております。本日も最後までご視聴いただきありがとうございました。